はい、マンデーホーチー水井デスク。どうも。ヘルナンデスが、はい、ついに。来ました。来た。雨の中。雨の中、ジャイアンツ球場の方ね。来ましたね。よかったですね。はい、今日はジャイアンツ球場の方に、取材に出かけてますので。はい。皆さん、映像も、生映像もご覧になりながら。我々はうだうだ喋ればいいじゃん。はい。さあ、頑張ってくれ、ヘルナンデス。おー、ホーチープロ野球チャンネル。はい、水井デスク。うん、うん。紙面に載ってる写真と、ずいぶん違いますね。あ、違うですね。おひげが毎回さ、ひげを剃ってきてくれるけども、やっぱダメなのかな。まあ新スタイルということで、そうそうそう、まあ強にいれば強にしたもということでね。はい。なんかこう若く見られるようなみたいなね、ちょっとこうジョークなんかも飛び出ていたようですよ。現場では、はい、ね。エディ・ヘルナンデス。はい、ヘルナンデス。29歳です。はい。はい、ね、マイナーリーグでは、筒香選手や、有原選手とも一緒にプレーしてたみたいで。あ、なるほど。うん。なんか、筒香選手からこう、日本の話とかもいろいろ聞いてたみたいですよ。あ、何が美味しいとか。ね、じゃなくて、まあ、多分野球のことじゃないの。野球のことですか、そっかそっか。全レンジャーズ 3A ラウンドロックって。はい。まあ、聞かないですね。やっぱ僕ら 3A の名前ってあんま聞かないですもんね。でもまあレンジャーズは結構ほら、デスクやってるとよくラウンドロック出てくる。あ、そう、ラウンドロック。出てくる。しかし、結構、打ってますよね、3A で、ね。3A では、もう申し分ない成績じゃないかな。はいはい、吉村本部長も、まあ、期待するところとしてね、広角に打てるというところと、はい、あとはまあ日本球界、変化球への対応というところ、はい、まあ、この2つがあるんで、これが大事よ。ね、結構、以前から、注目していた選手のようでね。はい、はい。でもね、なんか、僕ら YouTube やってるじゃないですか。うん、ネットの中でも結構このヘルナンデス選手を取るんじゃない、最初から取るんじゃないかっていうものを何個か見てるんですよ。そうなんだ。すごいですよ、やっぱり今の皆さん、ファンの皆さん、ファンの皆さんのね、すごい。137試合で165安打で二塁打も36本で共に最多。はい。まあメジャーではね、もう確固たる成績は残していないんだけども、まあ、3A では十分なので、はい、というところではね、うまく、まあ、年俸5000万円ですから、うまく日本球界にアジャストしてジャパニーズドリームを掴んで一攫千金、一攫千金、黄金の国ジパングでね稼いでほしいなって思うよねこっちもね、なんかね、ジャイアンツ球場での、まあ、今のこの映像流れてると思いますけど、はい、バッティング見てると、こうテイクバックがそんなに大きくわけじゃなく、はい、かといってこうなんか前に突っ込む感じでもないし、頭がぶれないというか、僕らは、ね、評論家じゃないから何とも言えないけど、たださ、こう上下運動の激しい外国人選手がいたじゃん。まあいますね、まあ、パワーはあるんだけどみたいなね。そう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 、まあなんかそんな感じのこう確かに変化球に対応できるっていう、これ結構日本球界イメージは湧くかなという感じ。すごくパワフルな選手今までもね、たくさんいたんですけど、変化球にね苦しんで、三振ばっかりで本領発揮にならなかったみたいな選手ね、フランシスコとかね、はいはいはい、いましたよね。川さん、じゃあ分かった、うん、そこら辺の途中加入外国人列伝はマンデー延長戦で、マンデー延長戦で、はい、後日これ結構ね、いろんな思い出の選手がね多々いるというところで、なんかそれって盛り上がるんかな、大丈夫かな。いや、僕の近年の傾向から若干炎上の可能性が、はい、まあでもそのリスクをね背負いながらということで、はい、であとはね、やっぱりまあ、はい、右の外野手っていうところがポイントで、なかなかね、右打ちの外野手はチームの中でも一つ補強ポイントっていうところがあったので、まあ、それも含めてこのヘルナンデスには期待がね。そうですね。はい、もう VS、萩尾選手ね。今の現状。萩尾選手やオコエ選手とかね。おいおいと。下では浅野選手。ああ、そうだね。が、おいおいと。おいおいだろうね。取ってくれたな、おいと。おいおい。いや、萩尾選手もね、オコエ選手も負けないでほしいよね、ここはね。そう。うん、だから今のところ、だから丸選手は、もうほぼ入るんじゃない？はい。まあ、ね、ですね。だけど、あと2つ。埋まっちゃいないんですよね。埋まってない。固定はされてないですよね。はい。だけどまあ、ヘルナンデス選手を取った以上は、やっぱり最初は、はい。ね、使う。ライトでね。はい。まずは水井デスク、ファームで何試合かこなしてからっていう感じですかね。多分、まあ最初時差ボケがあるじゃないですか。まずまあそう。ね、はい。時差ボケを解消されるまで3日、4日経って、そこから2軍に合流すると思うんですよね。はい。うん。うん、
二軍に合流してフリーバッティングとかシートとかいろいろやってから練習入ってってなるから、はい、うん、僕はね、僕はやっぱりしっかり慣れさせて、はい、今そんなチーム状況打てないけど、はい、順位的にも、いや順位的にはもうね、そうそう、周囲争いにね、うん、絡んでるところだから、そう、うん、慌てる必要まだないというかね、はい、うん、ピッチャー元気だから、それよりはちゃんとこう順序立てて、順序立てて慣れてで、慣れて、ね、やってほしいよね、慣れてヘルなんですですよ全然うまくいかない、だから、うん、僕の中ではあの2週間後ぐらいに迫るっていうのは28日の交流戦あたり、はい、交流戦あたりからっていうのは一つのどうかなっていう、ああいいですね、うん、DH もDH あるから、ね、あるからちょうどいいね、そうそうそう、うん、もし守備がさ、はい、エルナンデス選手もしちょっとミス、ちょっと守備きついかなと思ったら、守備いいって振り込みなので、ね、そうそうそう、期待してるんですけど、まあ、やっぱ見てみないとさ分からないやん、そりゃそうだ、そりゃそうだ ね振り込み判断はよろしくないですからね、はい、はい、見て、はい、でもしあの守備良かったらライト入れちゃうじゃない、うん、だけどその時にもし佐々木選手、萩尾選手、オコエ選手あたりが、うんうん、めちゃくちゃ打ってたら、はい、ベンチにやるよりも DH でっていう感じになるから、そうですね。ね、なんかまあ交流戦からゆっくり、はい、じっくり、じっくりで賛成です。ね、うん、ね、行ってほしいなと。はい。加藤さんだけにはさ、うん、何番ぐらい？打順はそうですね。うん、いやー何番かな。ね、6番あたりでね、うん、こうクラッチヒッターになってくれるあたりからスタートしてくれたら、外国人で6番で寂しいですけど、ね、いや、まあ、最初そう、ね、最初ですよ、まあ、最初から取ってる外国人じゃないから、まあ、うん、そこは、はい、まあ、ちょっとまあ2割6分7分、はい、打って、はい、ね、20本ぐらい打ってくれるよね、20本だね、まあ、我々ね、うん、あのウルトラポジティブチャンネルとして知られていますけども、はい、ウルトラ入ったね現時超現実的に言って、うん、はい、2割6、7分、はい、20本、うん、70打点ぐらい。70打点ぐらいね。これまとめちゃうな。今から70打点。このあたりをね、ぜひね。まあ、あの、5000万円っていう年俸からしても、まあ、そのくらいやってくれたら、うん、来年はもっといくぞ、みたいな、ね。あ、5000万なんですね。ね、さっきもおっしゃってた5000万なんだ。はい。っていうところでは、いやいや、あの、ほら、まあね、当然、こう、バリバリの助っ人を呼んできて、はい、まあ、1億、2億、3億もいいんですけど、はい、ちょっと、だから、フルナンデス選手はね、うん、あの、ハングリー精神にも溢れてると思うんで、はい、ちょっとね、いやもう最近は、ハングリー精神がないと取らないですよ、ね、うん、ああそうですよね、うん、やっぱ面談もしてると思うし、はい、うん、もう日本で俺はドリームを掴むんじゃって、そうね、やったるでやったるでっやったるでって金やんじゃねえかよって、はい、もう童話選手以上に、ええ、でもどうなんだかな、このあの珍しいんですよ、うん、3A、うん、メジャー経験は本当にもうちょんと少し、はい、3A から来たような選手、うんうん、最近はさ、小童話選手みたいにもうバリバリのバリンコが来るじゃないですか、バリンコ来ますね、バリンコ来るじゃない、バリンコ知恵がね、はい、そうでもね、打っちゃいいんじゃん、まあ、いや、そうですね、ね、うん、打っちゃいいの、はい、全然というところでは、もうね、はい、あのまずは、はい、ジャイアンツ球場で、うん、しっかり小さボケを直してで、段階を踏んで、ね、ファームでも、何試合か経験して、はい、東京ドームで、ねね、応援したいなと思います。一番入ってくんねえかな。一番入るといいね。一番入ってくれたらね、うん。シェーンマック的な感じ。シェーンマックいいっすね。ね、いいよね。センターでね。そうだよね。これちょっとあの途中外国人レースで楽しいかもしれない。あ、これはね、あのぜひ皆さん期待していただいて、ね、面白い。皆さんのあの記憶に。はい、あんまり記録に残るよりは記憶に残る方が多いかもしれない。ただね、ヘルナンデス君、はい、君は記録を、数字を作る途中加入助っ人になっていただきたいと、このね、ポーチプロ野球チャンネルの総意として訴えたい。そうですな。はい。僕もなんかこんな余裕持って喋ってんのも、うん、まあ、最近勝ってるからね。そういうことです。あの、はい、これね、ヘルナンデスも一刻も早く合流してくれっていうふうなタッチにならないのは、時差ボケどうでもいいっすね。どうでもいい、もういいからもう来てくれとか、にならないのは、はい、水デスク、はい、勝ち越したからね。そうなんですよ。はい、そうですね。いやいやいや、本当にね、敵地神宮でも堂々の戦いぶりでした。はい、10、11、12のヤクルト戦。はい、はい、もう。トピックスをちょっと振り返らって、はい、てください。まず第1ラウンド、うん、なんといっても3年ぶりの小林団ですよ、はい、世界の小林お祭り騒ぎでしたよ。いやー、やっぱり小林選手が打つとね、はい、盛り上がるね、はい、盛り上がる。もう巨人ファンまで傘をこうやってやってんじゃないか神宮で2011年9月12日の松田での広島戦以来の、
一発が飛び出て、そして水井デスク、はい、あんなにファームで数字を残せてなかった秋広選手、うん、なんと初スタメン初ヒット。秋広選手やっぱりね、うん、外国人選手はね、モチベーションが、モチベーションが、もうファームじゃモチベーション上がんないんじゃない一軍でこそ光るというね、う先編でね、はい、謎って、謎謎ってね、巨人の謎と言ってましたけども、ファームでは、まあ、ちょっとだったね、そう秋広選手が。ファームで見てても本当に破壊力もすごいし、うん、何が悪いのかなって、素人目には、うん、記者目線でもわからない感じだったね、うんうん。でもやっぱりあのね、中継見てても、うん、あの、映えるね、打席で。はい、うん、かっこいいな。かっこいい、かっこいい。大谷選手をやっぱ放送しちゃうもんね。いや、ほんとそう。ワクワクしちゃうもんね。ほんとそう。あの、応援歌もいいんだよ。うん。あの、男女で、あ、男女別でね。どんなのですか。あ、あれそう。あの、もっと昔、ハムでやってたやつ。あの、のチキチキバンバンみたいな。はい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 、はい。秋広。ね、秋広、いや全然声違う、もうちょっと透き通ってるから今のメロディーも全然適当なんだけどそして水井デスク、戸郷選手が、はい、なんと7回0分、うん、3勝目、はい、さすがエースだよ。エース、エース。もうなんか開幕当初今年よくないのかなと思ったけど、やっぱりちゃんと上げてくるね。上げてくる。で、上げてきてしっかりと、はい、マウンドに立った試合はものにする、はい、なんか阿部監督が途中でベンチで助言しててさ、そこから1安打ピッチングらしいですね。あ、そうだね、うん、やっぱキャッチャー目線で、うん、こうピッチャーに物申すっていうかね、助言するのはでかいのかな、はい、あ、大きいだろうね、まあ、こういい球がいかない時でも、うん、もうイライラしないで、うん、ね、こんな常に 100% 求めるな的な、うん、あ、そっか、ね、トータルでね、そうそうそう、トータル、東郷投手は完璧に求めたかれちゃうところなんじゃない。その、ね、志は良しなんですけども、はい、ね、我々としてやっぱりね、しっかりとゲームメイクして勝ってくれればなので、うんうん、いや、7回0分お見事でございました。戸郷選手お疲れ様、ね、そして11日のヤクルト戦第2ラウンド4対3で、うん、はい、水デスク、はい、我々の大好きな、はい、競り勝ち。競り勝ち。2試合連続1点差。好きじゃない、好きじゃない。好きじゃなくて慣れてきただけでしょ。いや、嬉しい。うん、もうね、いや、あの、私がずっとパンキシャをやってた野村克也さんも言ってました。はい、バカガジ、競り負け、弱いチームの典型、ね、逆を言えば、ね、あの、競り勝ちは強いチームの、なんかさ、うん、競り勝ちばっかやってきてるから、うん、選手たちがだんだんちょっとレベル上がってきてるんじゃない？分かってるの？そんな気がする。そんな気がする。なんか一戦一戦自信を増してる感がする。ね、はい。安倍監督、わざと競り勝ち。いやいや、いや、あの、そんなコントロールはね、高津さん相手にできるわけないでしょ。できるわけないでしょ。そして、はい、岡本選手がなんと、はい、連発ですよ。いや、来たね。ゲット。ようやく、ね、ようやく来た。はい、問題です。はい。岡本選手の2打席連発は、うん、岡本選手の通算、うん、何回あるでしょう。5秒で お答えください。1、2、3、4回目。4。そんな少なくないわ。あ、そう。少なくない。そんな少なくない。はい。うん、ラスト。皆さんも。はい。8回目。欲しい。何回目？ 10 回目。え、結構あんだね。10回目。岡本選手失礼しました。結構な、あ、連発してますね。10回ある、ね、ね、大量にいっちゃう人なんだよ。なるほど、ね、量産しちゃう人なんだよ。はい。うん、そして、菅野投手が開幕4連勝。はい。いやー、嬉しいね。問題。1500K。1500K ですよ。そうそうそう、問題、ね。はい。もう一丁問題。はい。開幕4連勝。うん、菅野投手史上。はい。何回目でしょう。ああ、そう。菅野投手はね、うん、3、4月結構勝ってるイメージがあるんだよね。うん、うん。何度目だろうね。そう。開幕4連勝、まあ、入団してもまだだってね、10年とか9年でしょ。3度目ブ、そんなにね、甘くない。甘くないじゃない、甘くもっといいピッチャーよ。もっといいピッチャーよ。5回目。あ、正解。あ、5回目すごいな。やっぱりまあね、うん、最初序盤結構ちゃんと春先勝てるというね。勝てるピッチャー。だからこそこうやってね。優勝請負人なんですよ。ああ、そうだ。いや、今年の菅野投手見てても、頼もしい。うん。うん。彼が勝ち、ロケットスタートを切るときは、はい、多分優勝してんじゃない？ああ、そうですね。見てないけどね、これは、ね。これは見てない。というところでね、うん、なんと、水井デスク、この日はデーゲームで、タイガースが敗れたので。すごい試合した時だ。ね、最後、仕上げは、横浜の空高く、ホームランかと思って、筒香さんが。2-2-5。そう、うん、そう、うん。通算225号。7点差大逆転で、はい、で、その夜、うん、ジャイアンツが4対3で勝ったんで、はあ、ダッシュ。
はあ、首位奪回です。びっくりしたっす。だからもう今日の首位はないなと思ってたんだ。だってね、9対2になった時点で、はい、あもう今日は阪神かなっていう感じだったけども、うんうん、やっぱ野球はね、はい、家に帰って、うん、風呂に入るまでわからないって勝負はね風呂入る前にわかるけどね、長嶋さんが言った、ね、長嶋さんが言ったらじゃあそうだ、はい、間違いない。さあそんな中、はい、第3ラウンド、はい、これはちょっとね、うん、昨日テレビで見てた方、うん、あとは現地組で応援していた方、ちょっとね、うん、悔しい負け方だったかもしれませんけど、だからここは、うん、賛否あるというかさ、はい、ね7回の7回の井上投手、平内投手の投入ですね、はい、投入を、はい、まあスポーツ報知キャップは、はい、ね、井上サブキャップがね、井上サブキャップが、ね、分析していて、うんうん、やっぱ先を見据えた、はい、夏場を見据え た, まあ成長と勝利の両立というね、はい、うん、あそこで井上投手行ったところだけども、うん、まあね、やっぱりちょっと先頭フォアボールっていうのは、はい、これはもう 7割はね、うん、失点に結びつくと言われているので、まあ、それもね、うん、全てがこう力となって、まあ糧としてくれればね、まあ中継ぎ陣もかなり登板が、ね、うんうん、疲労が溜まっているんで、ここはあえてね井上選手や平内選手に託した、はい、というところだったんだと思うんだよね。だから平内投手、井上投手に限らず今年は、うんうん、例えば萩尾選手しかり佐々木選手とかもそうだけど、うんうん、バントの場面だけどバントさせずに打たしたり、はい、うん、なんかちょっと若手にこう試させてるというか、うんうんうん、育成させてるというか、はい、ね、で負けたらもう俺の責任なんだから、うん、お前は好きにやってこいよっていう、そこは安倍監督の感じも受ける、うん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 、でそこで勝敗ついちゃうから、ああそうです、ね、ファンの皆様は、はい、なんて怒るともあるけども、うんうんうん、まあ、あとはいえ、まあ、これもね勝ち越しが決まってるからこそできるというね、はいはい、うん、チャレンジでもあるとは思うので、そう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 、うん、まあ、やっぱり人を育てるっていうのはうこれね一朝一夕じゃいかなくて、うん、やっぱり経験して、はい、で失敗、うん、失敗は成功のマザーって長嶋茂雄さんも言ってました。マザー、ね、名言ですね、ね、あというところでは、はい、井上選手や平内選手はね、はい、これ糧にして、平内投手155キロ近く出てたし、いやでしたよ、でもやっぱりそれを持ってくね、あのヤクルトの助っ人2人、そういやいい選手だなって言いながら、1戦目2戦目とあのサンタナ、うん、オスナ両外国人、うん、抑えてたのよ、うまいこと。そうですね。うん、でもちゃんとね、村上選手もしっかりですけどね。そう。ああ、ね、最後ああいうところで勝負どころで打ってくるのはやっぱりヤクルトね、はい、侮れないというか。やるもん。うん、団子です、6球団。本当だね。うん、セ・リーグは本当今世。今世。ちょっとね、パ・リーグはね、はい、ソフトバンクがちょっと抜きん出ちゃってるから。だからよ。だから、だから28日の、はい、ちょっと待ってください、水ですなんか茨城弁だからよ、俺のふるさとだっぺよめそうなんか映ったんだよ、あ、ひたちなか、28日からの、はい、交流戦、うん、まずソフトバンクじゃない、ここからがちょっと大事な期間になるから、そこでヘルちゃん来いよっていう、いやそっか、それもあってのね、はい、なんです、心身をそこから整えてきてほしいなという、そこからよ、そして水井ですね、うん、明るい話題もありました、はい、一面ゲットは坂本勇人選手、はい、通算2351安打で打撃の神様川上哲治さんに並んだ、すごい、はい、いや止まってボールが見えてるかな、そうですよ、こっからは川上さんといえばね、ボールが止まって見えたっていう名言が、ね、ね、うん、そして北川長さん待ってたドンってね、そうね、名曲ね、どうぞ、人生はベースボールホームランか三振か苦笑いですよいや名曲だよ、だって、うん、作曲編曲細野晴臣さんだからね、で今週坂田さん、そうだね、はい、DeNA との北陸シリーズに臨みまして、火曜日は富山、そして、はい、水曜日は福井で、福井、はい、 DeNA 戦か、ついに、そう、勝負だ、すごい、ね、ね、まずはね、まあ、しっかりと抑えてほしいんですけども、うん、これ水井君、先発ピッチャーは、もうもちろん先頭は地方の鬼より投手、より投手ね、はい、はい、楽しみです。2戦目はちょっとごめんなさい、多分ケンシン投手いくと思うけど、うん、まあ、グリフィン投手とかも徐々に上げてきてるから、はい、うんうん、どうなのかな、まあ、ケンシン投手でいってほしいけどね、はい、そして、はい、そっからね、移動を経て、はい、17、18、19と松田です、ね、松田スタジアムね、敵地松田スタジアムでカープ戦、はい、はい、いやなかなかね、そういう意味ではまたまた痺れる1週間に、ね、はい、なると思うんですけども、はい、なんといってもジャイアンツ今ね、うん、好調をキープしているので、そう、うん、しかも火曜日から
富山からオコエ選手上がってくる。オコエ選手が上がってくる。ね。はい。ちょっと落ちてきたから、ファームに落として、で、自分のオコエ選手も自分のやることをしっかりやって、はい。やっぱり数字をしっかり残して、もうほぼ10日間ぐらいで最短で上がってきてるでしょ。そうだね、そこはね。うん。まあ、こういうふうにこう、コンディショニングを整えて、また新たな気持ちでバッとね、ちょっとフレッシュしてほしいという意味では、うん、全然ね、こう、降格っていうのも、紙面上では、ネットニュースではちょっとこう、ネガティブな感じですけども、はい、うん、いや、そういう意味ではまたね、今も大城選手がファームで牙を研いでくれてると思うんで、いい感じでね、はい、また戻ってきてくれればと思います。まずは、この北陸シリーズ2連戦、そしてカープ敵地のね、松田、ここは戸郷投手、はい、菅野投手、昨日もナイスピッチングだった A 投手と、ね、これで勝ちに行きたいね。行きたい。はい。とりあえず地方は勝って、松田は、2勝1敗。はい。そして、2勝1敗。そして、その間、ファームではね、はい、我らが新助っ人に、時差ボケを、まずは直していただくところから、いきたいと思います。すね、はい。はい、ホーチプロ野球チャンネル、皆さんの協力で成り立っているチャンネルです。ぜひ、グッドボタン、それから、チャンネル登録。はい。そして、コメント欄には皆さんのご意見、ご感想をお寄せください。さあ、やるぜ！ジャイアンツ！行くぞー！北陸！あー！